ハンドメイド作家の花です。今回はダイソーでたくさんビーズを買ってきたので、このビーズたちを使ってアクセサリーを作っていきたいと思います。初心者さんでも分かりやすいようにイラストも添えながら丁寧に解説していくので、ぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。また今回はダイソーの購入品だけを使って5つのデザインを作っていくんですが、それぞれのチャプターを概要欄にまとめておくので、1つの作り方だけ知りたいという方はぜひそちらから飛んで見てみてください。8月になって子どもたちはみんな夏休みを満喫しているかなと思うんですが、私は小学校低学年の頃にビーズアクセサリーを自由工作で提出したことがあるので、もしよければ自由工作の参考にもしていただけたらとても嬉しいなと思います。それでは早速作っていきましょう。Life will shortly have us falling flat. By the springtime we'll be strangers. Till Valentine's, who knows, it might just last forever. We don't need the world, we just need us. I wish we'd stay like this together. We don't need the world, we just need us. I wish we'd stay like this forever.
回はビーズアクセサリーの作り方をご紹介しましたが、いかがだったでしょうか。ビーズアクセサリーはビーズの色や形を変えたり、編み込む数やテグスを通す順番を変えるだけでもたくさんのデザインを作ることができるので、ぜひ自分だけのオリジナルの一点を作ってみてください。またアクセサリー作りはとっても想像力を使う遊びなので、子どもたちにも本当におすすめなんですが、自由工作などで作品を提出した時に、私は作品を壊されてしまったり盗まれてしまったりして少し悲しい経験をしたことがあるので、これから作品を提出する方は画用紙などに作品をしっかり縫い付けて、手の届かない場所に飾ってもらうといいんじゃないかなと思います。それでは最後まで動画をご覧いただいて本当にありがとうございました。ぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。